おはようございます。キノチューブです。ヤマメとニジマスをが来てから、2週間目が経ちました。その後の経過ですが、毎日、1匹2匹と落ちてですね、今どうですかね、これ8匹ぐらいになってるんですね。それでまあちょっと毎日朝確認するとですね、ヤマメが落ちてるのをニジマスとかが落ちてるのを見るのは非常に辛いんですが、釣りをしてる人に聞いたら、まあこの90センチの、水槽だったら2匹か3匹が残って落ち着くんじゃないですかねなんて言ってて、まあやっぱり、大量に、同時に飼育することは難しいというようなその人は考えでしたね。でこの下の方にいるのももうちょっと弱ってきてるっぽいですね。で、どうこう見るとですね、ニジマスの方がやっぱり多くいるような気がします。それで時々ですね、やっぱりパンパンと魚同士でですね、つついてつつき合ってるっていう感じで、そう追いかけ回してますね今もっていうような様子が見られますので、やっぱり弱い魚は、ストレスで死んでいくのかなという感じもしますが、ただ水温はまあ17度に、キープしてるんですけれども、水質がもうよくわからなくて、一応この、露材になろうかと思って石とかそういうのも入れているんですけれども、なかなか難しいのかな、どういうふうに変えたらいいのかがまだ全然分かんなくてですね、対策が取り切れてないというような、感じです。ちょっと今右側にもう一匹ちょっと落ちちゃってますね。ということで、非常にこんな状態ですが、ヤマメとニジマスの水槽の経過の報告でございました。どうもありがとうございました。